ご機嫌クッキングのコーナーです、はい、今日の先生ご紹介します。今日の先生は春沢幸恵先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はこちらを作りますよ。今週は食べ盛りにというテーマですよ。さあ今日はてりたま鶏もも肉ステーキを作ってもらいます。これまた美味しそうです。お願いします。よろしくお願いします。ちょっとさっきの緊張がこっちまで映ってまして、剣玉ですね。剣玉の、はい、頑張ります。お願いします。はい、でこちらですね、鶏もも肉になりますが、下処理としてフォークでこうプスプス穴を開けていただきます。で皮面の方もしっかりと焼き縮みを防ぐのと、あとこの後漬けだれに漬けていきますので、味の馴染みがいいように穴を開けていきます。うん、はい、でこれ 下味をつけていきますので、ちょっとボウルに移します。とお家だと袋でも、はい、揉み込んでいただければ OK です。うんうん、じゃあ調味料入れていきます。こちらがお醤油、みりん、次々入れていきます。とお砂糖、はい、とニンニクはすりおろしたニンニクになります。チューブのものでも OK です。そしてお塩少々、胡椒少々、はい、で唐揚げみたいにですね、下味をつけるイメージになります。はい、と片栗粉もこの段階で入れていきまして、ちょっとタレをまとわせていきたいと思います。で袋だと手も汚さずに揉み込んでいただけるかと思いますが、はい、でこれで下味となりますので、20分から30分つけていただければ OK です。はい、で置いておきましたのがこちらにありますので、鶏を焼いていきます。結構ここで味がしっかりつきますので、で焼くときは皮面から焼いていきます。フライパンに油熱してましたので、そちらに入れていきます。ステーキなので丸ごと入れていきますね。うん、でこの漬けだれも一緒に入れていきます。ニンニクはやっぱりいいですよね。食欲がきますよね。はい、生のだとよりガツンときますので、うんうん、そうですね。はい、でもうニンニクの香りが立っていい感じになってきました。はい、でタレの方に片栗粉が入ってましたので、これちょっとこうまとわせるような感じです。本当にそうです。あ、ここで、はい、感じですね。うん、いい香りね。いい香りしますよ。もうたまらないですね。このお肉だけでも美味しいんですが、もういいお腹が空いてくる香りですね。はい、でこちらですね、皮面ちょっとパリッと焼いていただいて、返して蓋して火を入れていくっていう流れになります。でもちょっとパリッと焼きたいので、ちょっと置いておきますね。はい、皮美味しいですよね。でその間に卵ソースを作っていきます。うん、で卵はゆで卵にマヨネーズと塩コショウを混ぜ合わせただけのソースになります。でゆで卵ですね、こちらは8分ゆでたものになります。まあ、お好みで固めが良ければ、はい、包丁を使わずにフォークだけで混ぜていきます。マヨネーズと塩コショウ、これだと簡単に用意ができるかなと思います。そうですね、じゃ潰しながら混ぜていきます。今日は鶏もも肉と卵で、はい、タンパク質も、あ、そうなんです、もうしっかり取れますからね。はい、体作ってることがね、いいですよね、食べるのに。いわゆる照り焼きのソースとこの、はい、まあ、マヨネーズ系のこの卵ソースも合いそうですしね。じゃちょっと焼き色がついたと思うので返していきます。お、いい感じです。いいですか。はい、はい、いい、こうしっかりね、パリッとさせたいですよね。そうですね、あと中まで火を通したいので、うん、少し火を弱火から中火に落として、うん、でこの厚さ分厚さですと5分ぐらいは、はい、火を入れてあげるといいかと思います。で、火が入って切ったものがこちらにありますので、はい、これは1人分の分量になります。こちらに先ほど作った卵ソースを乗せていきます。今とはね、美味しい鶏も多いですからね。鶏肉ね、いっぱい食べたいところですよね。はい、わあ、たっぷり嬉しいです。たっぷり
これ形が残ったぐらいがいいですね。確かにね。そうですね、うん、はい、あとはパセリを散らして、うん、はい、こちらで完成になります。美味しそうに出来上がりました。材料のおさらいです。はい、2人分の分量です。鶏もも肉は 300g、 下味は醤油みりんそれぞれ大さじ2、砂糖大さじ1、にんにく2かけ、塩コショウそれぞれ少々、片栗粉大さじ3、卵ソースです。ゆで卵2個、マヨネーズ大さじ3、塩黒コショウ少々、サラダ油大さじ1、パセリも使いました。材料レシピはホームページまたテレリンクに載っています。今日のクッキングの内容は放送終了後、情報サイトテレイワヤでもご覧いただけます。ご覧ください。はい、いただきま す。ちょっとご飯も添えてプレートになってますね。嬉しいですね。いただきます。では、うーん、うーん、うーん、よかったです。おいしい。あ、ご飯に合いますね。うん、今日お皿に盛り付けましたけど、丼のようにご飯に乗せて食べてもいいと思います。やっぱこのニンニクの味と、卵のこのまったりした感じが最高ですね。良かったです。美味しいです。全体の、ね、こうバランスがいいですよね。これは食べ盛りの子どもたち、大喜びの味です。です、ね、はい、美味しい。まあ、昨日もお伝えしましたけど、運動会がね、小学校近づいていますので、ぜひ子どもたちもりもり食べて、ね、徒競走も頑張ってほしいと思います。いっぱい食べてください。さあ、では明日です。同じくテーマは食べ盛りに、明日は厚揚げとひき肉のカレー炒めを作ります。材料は厚揚げ、豚ひき肉、そしてカレー粉をご用意ください。今日の料理は晴澤幸恵先生に教えてもらいました。先生どうもありがとうございました。ありがとうございました。